の女性でここまで上げられるんだっていうスクワットが伸びれば全て100キロを超えるようになったのは皆さんに。そうなんだね。まあ、じゃあその
の試合の階級に向けて減量とかも、その期間の期間でも短い期間で、まあ、1ヶ月前からちょっと意識して、うん、増えないように意識して 1,2 週間でとか、でもその数字、その減量何キロにならなきゃいけないって数字になるのはもう当日 の, その体重計乗るときだけにして、うん、じゃあ最悪水抜きとかしますか。そう、水抜きはもう最終手段。あ、私たち格闘技とは違って、はい、健常の時間が試合の2時間前。でもボクシングとかは前日、うん、そうですよね。だから10キロとか減量できる。私すぐ試合なの で, で、ね、大幅な減量できないし、失敗するとすぐ試合出てしまうので、うん、ちょっとまた特殊なかもしれない、うんうん、私でも初めて出た時その3、4ヶ月ぐらい、うん、で私はそんな減量幅がなくて 4、5 キロだったので、でもじゃあ結構水抜いて、そうですね、最後、はい、女性にカット出すのはすごい、糖質制限めちゃめちゃしましたね。でもやっぱりこう停滞期が来るんで、そういう時はガッツリ入れて、また節制みたいな。トレーニングするにもエネルギー不足で全然パワー出ないとか、私たちは持ち上げなきゃいけないから、もう干しつつ休まなきゃいけないですけど、水抜きするとつっちゃう選手もいますね。なかなか水抜きはあんまり最後です。パワーも減量あります。パワーも減量あります。私も結構減量幅あった最近ちょっと少ないんですけど、多い時は57なんですけど、はい、ここ64ぐらいある時は7キロ幅あったんで、でもそれでもうこの使える重量が変わってきた。でもあの私がベンチプレス、今自己ベスト、公式ベスト110キロなんですけど、あの100キロをベンチプレスをあの超えるようになったのは、あのいろいろ食後とか変わったりとかストレスとかで体重がガンって増えた時に100キロ上がるようになったんですよ。だからパワーゲーム競技で増量も結構大事かなっていうのを思ってて、やっぱそこでガッて上がったところをキープして今減量を削ってっていうところなので、力発揮する筋肉をつけるという面ではやっぱそこも一個のカードとして必要なのかなっていうのは、そう太って思いました。こいつの幸いじゃないです。今度その時はそこ終わるまで食べないんですよ。チートデイは最初の1ヶ月ぐらいはありました。でもそこからはなし で, でその当日はもう大会の前日ぐらいからカードアップの期間カードアップがありまして、欲しいものとか、はい、結構食べられたんで、それに入ってれば全然大丈夫です。日焼けもめちゃめちゃしました。あ、黒にして週に1回いや週2回とか行った時もありました。日焼けってめちゃめちゃ体力使いますよ。あ、本当ですか。なんか私は勝手なそういうイメージで、私はあんまり平気でした。すごい強くなりやすい。はい、すごい、はい、普段結構して地下に思ってるんで、ちょっと日焼けの日焼けの光で弱い。ライティング考えてちょっと黒くしないことか。そうですそうです、ね、カットが見やすいみたいな。後ろ飛んじゃうとかね、よく言ってたなと思ってみた。ちょっとまたぜひね、この3人でまた、はい、ぜひ集まって女子会に出てください。楽しかったです。ありがとうございました。